猛暑日が続いておりますが、いかがお過ごしでしょうか。先日の動画ご清聴いただきましてありがとうございました。レストアパーツドットコムさんのオルタネーターをご紹介させていただいたんですけども、このパーツをね導入した理由がですね、この AE86 には電動エアコンを導入してますので、より発電力をアップさせたいということで、驚異の 90A 仕様のこちらのねレストアパーツドットコムさんのオルタネータに交換いたしました。で、発電力もアップしましたし、さらにはね安定した電力をね供給できるようになりましたので、電動エアコンもね常時よく冷えるようになりました。先日の動画でもねお伝えはしたんですけどもね、発電だけではなくてね、まさかの嬉しい副産物でエンジンレスポンスがねかなりアップしました。本当にこれはねびっくりしまして、ドライビングがね楽しくなりすぎたので、今回はですね別企画ということで、レストパーツドットコムさんのオルタネーターに交換したらドライブがね楽しくなりすぎたということでですね、今からねドライブしていきたいと思います。